ごきげんよう、山口あゆきです。今日は、燃ゆる大空を歌いたいと思います。この曲は、昭和15年ですねの曲なんですけど、作詞されたのが、佐藤宗之助さんという六甲おろしを作られた方ですね。詩を書かれた方です。で、作曲が山田耕作さんという方です。この方は、赤トンボという童謡、夕焼け小焼けの赤トンボを作られてる人です。で、この、燃ゆる大空なんですけど、日中戦争での主にね、日中戦争でのことを描かれているそうですね。勇ましさプラス空を制する我らっていう、なんか大日本帝国感がすごい出ている曲ですかね。空から守ってくれたね、当時の方々の思いがたくさん詰まっているなっていう一曲です。皆さんもよかったら一緒に歌ってください。